いつもご視聴ありがとうございます。よければチャンネル登録もお願いします。暑い暑い。どこに置こうかな。ここでいいかな。
最後までご覧くださりありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。最後までご覧くださりありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。